今年もおじいちゃんのところに行く？もうすぐ夏休み。息子が私のところにやってきて、ワクワクした顔で聞いてきた。あ、お父さんは休みが取れないみたいだから、お母さんと2人だけど、それでもいいなら一緒に行こうか。そう言うと、息子は両手を上げて喜んでいる。私の名前はミキ。子育てをしながら働く38歳。息子が生まれてから休職していたけど、小学校に上がるタイミングで、元の職場に運よく再雇用してもらい、在宅ワークを中心に働いている。息子も大きくなって、今は小学5年生。そろそろ私の仕事も次のステップを考えているところだ。夫は2つ年上の40歳。結婚した時はやり手の営業マンだったけど、引き抜きの話があるからと、元の会社への恩を忘れて転職したのが3年前。上がるはずだった給料はどういうわけか下がり、待遇も前の会社よりひどく、残業ばかりの毎日だ。私の実家は田舎で農家をやっていて、息子は小さい頃から畑仕事を見ていた。今では田舎に行くとそれを楽しそうに手伝っている。実家の両親は孫と一緒に畑仕事ができるのが相当嬉しいらしく、いつも張り切って息子に教えてくれている。昔は家が農家ということがなんとなく恥ずかしかったけど、今の私はここが実家で良かったと思っているし、田舎に帰れば私も久しぶりに畑仕事を手伝う。夫は都会育ちだから田舎が嫌いで、私の実家に行くときは無理やりにでも仕事を入れて、それを口実に行かないようにしている。夫は私がそれに気づいていないと思っているみたいだけど、一目瞭然だ。今年も1週間くらい田舎に行きたいんだけど、あなたはどうする？念のため確認しておこうと夫に聞いた。ああ、仕事が忙しいからな。夏休みはずらして取るつもりなんだ。いつもこうだ。まあ、義実家に1週間も泊まるなんて嫌だろう。でも、息子は楽しみにしているから、私は今年も息子を連れて田舎に遊びに行った。すると、夫から毎日のように連絡が来る。俺の着替えどこ？ご飯って何食べればいいの？そんなことばかりだ。夫は家事が苦手だと分かっているから、着替えは洗濯しなくてもいいようにまとめて出してきたし、ご飯だってレトルトや作り置きを冷凍してきたから、電子レンジさえ使えれば食べられるはずだ。いい大人なんだから、それが気に入らないのなら、外で食べてくるなり、買ってくるなりすればいい。そう言ってあったのに、毎日くだらないことで連絡が来ると、入念に準備をした私の時間を返せと言いたくなった。家に帰ると、洗っていない洗濯物、出していないゴミ、それらが散らかっていて、ため息しか出ない。夫に言ってみたけど、仕事で疲れてたんだからしょうがないだろ。と、予想通りの言葉が返ってきた。私は普段から仕事もして、息子の面倒も見て、家事もやっているんだけど、たった1週間、自分のことすら何もできないってどうなの？もやもやする気持ちを抱えていたけど、喧嘩になるのが目に見えているから、なかなか言い出すことができない。それから1ヶ月、息子は田舎から帰ってきて以来、何かを考えるような素振りが増えた。泊まりに行った後だから寂しいのかななんて思ったけど、理由を聞いてみると、大人顔負けの回答だった。おじいちゃんもおばあちゃんも畑仕事が大変そうだよね。大丈夫かな？もっと簡単にできればいいのにね。祖父母の心配をしてのことだったようで、いつの間にそんなことを言うようになったのかと、私は息子の成長を感じる。その後、用事があって久しぶりに会社に行った時、社長と雑談していると、息子の話になった。この間、畑仕事をしている祖父母のことを心配していたんですよね。そう言うと、社長が食いついてきた。どうやら、
うちの会社の技術を農業にも活かせないかと、新しいプロジェクトを立ち上げようとしているところらしい。うちの会社は小さな会社だけど、いろいろなものを開発してきた。それを農業にも導入したいという。いわゆる農業の IT 化だ。試験的に協力してくれる農家を探すところだというので、私は早速両親に話して、私がサポートに入ることで、実家が協力してくれることになった。そこから私の生活には今までよりも張りが出てきた。ただこなしているだけの仕事から自分で考える仕事が増え、しかも実家の手伝いができると思うと、アイディアも広がってワクワクしている。今の私は田舎に遊びに行きたいという息子と同じ目をしているだろう。私のやりたい仕事はこれだったんだ。その様子を見た夫が何を勘違いしたのか不機嫌に聞いてきた。お前、最近浮気でもしてるの？は？あまりに突拍子もない発言に私も変な声を出してしまう。私は何度も話したはずの事情をまた説明する。浮気でなく仕事が楽しいだけだと。仕事のことは夫にも話してあるけど、夫の相槌はいつも、はあ、だけだ。でも、今回は珍しく、へえ、お前農家になんの？と、見下した顔でニヤニヤしながら言ってきた。農家や田舎を見下す夫に、私は苛立ちを覚えていたけど、息子のためにも両親は揃っていた方がいいだろうと思い、夫と別れるなんて考えたことはない。だけど、転機は突然やってくる。それから数ヶ月、私は会社を辞めて独立することになった。自分でやりたいことがもっと増えてきてしまい、会社と相談した結果、今の会社とは提携をして、私は独立をする形になる。前々から夫には話していたはずなのに、いざ会社を辞めるとなったら、大事件が起こってしまった。仕事から帰ってきた夫に声をかける。おかえり。話していた通り、今日で退職したからね。一応、夫には改めて報告をした。すると、夫は突然、私を睨みつけた。は？本当にやめたの？なんで？お前ニートにでもなるの？は？私は思わず、夫と全く同じ言葉が口から出てしまいそうになる。あんなに話していたのに、何も聞いてなかったわけ？誰が仕事を辞めるって言ってるのよ。前から話してるでしょ？仕事をしないわけじゃなくて、独立するの。独立なんて手のいい言い訳だろ？今までだって、家でゴロゴロしながらパソコン開いて仕事してたんだか遊んでたんだかわかんない状態だったのに、独立だなんて言って、またパソコンで遊んで仕事した気になってるだけだろ？この夫、とんでもないことを言ってきた。在宅ワークが理解されないのは、一定数、こういう考えの人がいるからなんだろうか。遊んでいただって。私はちゃんと仕事をしている。頭にきて、喧嘩するのを覚悟で反論した。そう言いたくなるかもしれないけど、私はちゃんと仕事をしていたし、合間に家事もやってるし、仕事も家事も育児も、ほとんど手を抜いたこともないはずだけど。家にいるんだから家事も育児も当たり前だろ？お前の仕事だよ。私は、その言葉にため息が出た。だったら、あなたがちゃんと稼いできてよ。転職してからの給料、今までよりも下がってるんだよ。今は私の方が稼いでるんだからね。私が専業主婦だったらそう言われても仕方ないかもしれないけど、そうじゃないよね。むしろ私の方が家計に多く入れてるんだからね。でもやめるんだろ？ニートじゃん。夫はため息をついてリビングを出て行ってしまった。ちゃんと話ができないから喧嘩にもならない。明日になればまた普通に戻るかな、なんて思っていると、
夫が戻ってきて、テーブルの前で立ち止まる。何事かと思っていると、夫が言った。金がない嫁は用なし。惚れ替えて離婚しろ。どこから持ってきたのか、夫はテーブルの上に離婚届を置いた。私は一瞬戸惑ったけど、夫の行動に腹が立っていたので、それを受け入れる。え？本当にいいのね。そう言うと、夫はにやりと笑う。当たり前だろ。専業主婦のニートを養う義務なんかない。ああ、そうですか。この人には何を言っても無駄だ。もう私にはどうすることもできない。でも、息子がいるのだから、そんな簡単に離婚なんて。それを話すと、夫は笑い飛ばした。お前が連れて行けよ。子育ては母親の仕事だからな。それにあいつ、俺に全然似てないじゃん。誰の子供だよ。私は耳を疑った。夫はだんだんと息子と遊ばなくなり、今では会話もほとんどしていないけど、まさかそんなことを言い出すとは、みじんも思っていなかった。どうしてそんなことが言えるの？あの子は正真正銘あなたの子だからね。養育費欲しさにそんなこと言ってんだろ。私は侮辱されたような気がして声を荒げる。だったら DNA 鑑定でも何でもしてみなさいよ。その代わり、本当にあなたの息子だったらどうなるか分かってるんでしょうね。はあ、証明できたら養育費でも何でも払ってやるよ。息子には苦労をかけたけど、新年度からは転校することになった。私の実家に住ませてもらって、息子はそこの学校に通う。私の仕事はどこでもできるし、むしろ農業の IT 化について調べたり研究したりするのには、この環境の方が助かる。息子も畑仕事を手伝うのが楽しそうだし、私がやっている仕事について話をすると、分かっているのかいないのか、目を輝かせて食いついてくる。私と息子が家を出る前、DNA 鑑定の結果が出て、夫と息子の親子関係はもちろん立証された。それを踏まえて話をすれば、離婚なんて思いとどまってくれるかもしれない。息子も両親が揃っていた方がいいだろう。そう思って、夫に話をしようとしていたけど、私の様子がいつもと違うことに気づいた息子が言った。お父さんがいなくても平気だよ。私は目を丸くして、どうしてかと息子に聞く。すると、とんでもない事実が発覚した。息子は、夫が浮気をしているというのだ。友達と放課後に遊んでいたら、夫と若い女の人が腕を組んで歩いていたらしい。それも何回も見たという。どうやら田舎から帰った後、息子が考え込んでいたのは、夫の浮気を目撃したこともあったようだ。でも、私が悲しむと思ってなかなか言い出せなかったらしい。夫に怪しい行動がなかったとは言い切れない。転職して以来、帰りが遅くなったし、お風呂場にまでスマホを持っていくようになった。でも、それは普通に仕事をしているだけだと思っていた。離婚なんて考えたこともなかったから、浮気しているかもなんて思いもしなかったのかもしれない。私に必要に浮気をしてるんじゃないかなんて言ってきたのも、もしかしたら自分が浮気しているから出てきた発想。そう思うと、いても立ってもいられなくなって、恥を忍んでママ友に相談。すると、彼女も夫が浮気相手らしき人といるところを見たことがあるという。しかも、ママ友はその現場を思わずスマホで撮ってしまい、私に言うべきか考えていたらしい。浮気するなら、もっと別のところですればいいのに。私が在宅ワークだから、家から出ないと思っているのか。意外にも、夫は近所でデートを繰り返していたようだ。夫がお風呂に入っている隙に、洗面所に用事があるふりをして、スマホを確認すると、ちょうどいいタイミングで浮気相手らしきメッセージが届いて、証拠も保存した。他にも、部屋に捨てられていたレシートから、夫の行動範囲がわかり、
浮気の証拠を集めるのはそう難しくなかった。私は弁護士を通じて浮気の慰謝料と養育費を請求する。すんなり払ってくれるとは思えなかったから弁護士に頼んだ。すると、案の定夫から連絡が来る。しかも、あんなに嫌がっていた私の実家までわざわざ夫が来た。なんだよこれ、どういうことだよ。呼び鈴を押されて玄関に出て行くと、夫がわめき始める。見ればわかるでしょ。慰謝料と養育費の請求額。あと、DNA 鑑定の結果もね。親子関係が立証できたら養育費は払うって、自分で言ったよね。ちゃんと払ってよ。それに、そっちは身に覚えがあるでしょ。浮気の慰謝料。私は怒りを通り越して、もはや笑っていた。浮気なんてしていないと言い張る夫。もちろん、そんな言葉はもう通じない。私は、夫が持っている封筒を奪い取り、中身を出した。これが浮気の証拠。だから、その慰謝料の請求。わかるでしょ？あなたが私に浮気しているとか言ってきたけど、それって、自分が浮気してたから出た発想だよね。しかも浮気相手、前の会社の子じゃない。おまけに既婚者で、旦那さんはあなたの同僚だったそうじゃないの。転職したのも、ヘッドハンティングって自慢げに話してたけど、浮気で居づらくなったから移っただけでしょ？残業だって言って浮気してるとは思わなかったわ。ため息をつきながら言うと、夫は私を睨みつける。うわ、こんなの、でっち上げだ。こんな写真、いくらでも捏造できるだろう。もう、言い返す気力もなくなるほどバカバカしい。そうね。捏造はできるかもしれないけど、それは本物。なんでだよ。だって、捏造写真を作るほど暇じゃないし、その証拠を抑えたの、私だからね。それでも、捏造だなんだと言ってくる夫に頭に来て、私は声を荒げた。そりゃ二度目の慰謝料請求なんて困るわよね。今の会社の給料、実はそんなに少なくなかったんじゃない？家計に入れられなかったのは、浮気の慰謝料を払ってたからなんでしょ？なんかおかしいと思ってたのよ。浮気相手の元旦那さんから慰謝料請求されて、私に黙って給料から払ってたんでしょ。そんなことしてたら、お金もなくなるわよね。でも、今回もきっちり払ってもらいますからね。浮気相手とは、お互い結婚する相手を間違えた。運命の相手だ、なんて盛り上がってたみたい。だったら、離婚すればよかったのに。私と離婚したら、自由に使えるお金が減ってしまうから離婚しなかったのだろう。今回、夫が強気だったのは、本当に私が昔浮気をして、息子が自分の息子じゃないと思い込んだからのようだ。本当に自分の息子？奥さん浮気してるんじゃないのと、浮気相手にすり込まれた結果だそう。そんなこと言われたくらいで私を疑えるんだから、やっぱり離婚するのが正解だろう。とにかく、もう離婚するから。すでに別居してるんだし、何の不都合もないでしょ。すると、夫がなんだか険しい顔をしたので、私は笑い飛ばしてやった。不都合はあるかもね。今家の中は大変でしょ。洗濯機も使えないし、ゴミ出しの仕方もわかんないもんね。でも、ゴミ屋敷なんかにしたら追い出されるから、早く片付けなさいよ。私はそんなところに行きたくないから、もう二度とあの家に戻ることはないから。せいぜい浮気相手と一緒に頑張って。慰謝料と養育費、
どっちも一括払いにしてね。分割で未払いになるのも嫌だから。借金してでも先に払ってね。よろしく。おい、待ってくれよ。夫は絶望したような顔で玄関で声を上げていたけど、誰も相手にしないとわかると、とぼとぼと出て行き、車に乗って帰っていった。息子との親子関係が証明されたことに意外とショックを受けたらしい。あれだけ親子じゃないと言っていた浮気相手のことが信用できなくなったのだろう。その後、夫との離婚は無事に成立。言った通り、慰謝料と養育費は一括で払ってもらい、貯金を崩しても払えなかったので、律儀に借金をしたそうだ。浮気相手にも慰謝料の請求をしたところ、元夫と浮気相手は大喧嘩。どうして私が慰謝料を払うんだと、浮気相手はわめいていたようだけど、自分が人の夫と浮気をしたんだから当たり前だ。私たちが住んでいたマンションは家賃が払えなくなって退去。今は浮気相手とボロアパートに引っ越したそうで、浮気相手はそのアパートも気に入らないらしいが、行くあてもなく仕方なく同居しているようだ。私は仕事もすっかり軌道に乗り、毎日楽しく過ごしている。上京して IT 関係の仕事に就いた時は、こんな未来があるなんて全く思っていなかったけど、私の勉強してきたことが実家の農業の役に立っているなんて夢のよう。IT 化をしたことによって畑での作業時間が減り、両親は体力的にも負担が少なくなったと言って喜んでいる。息子は中学に入り、馴染めるか心配していたけど、今日も元気に学校に向かったところだ。息子のお気に入りの場所は畑のままだけど、私の仕事にも興味を示していて、最近ではパソコンを教えてと言い始めた。親バカだと思うけど、将来が楽しみだ。